世田谷区長町にある世田谷ファームで季節の花を使った寄せ植え作りの講座が行われました。あんまり切り詰めると花つきません。世田谷区内で園芸教室などの講師をしている栽培農家から、初心者でも簡単に寄せ植えが学べるこの講座は毎年この時期に開催されています。この日はおよそ20人が参加して、マーガレットやプリムラなど春を感じられる6種類の花を使って寄せ植え作りに挑戦しました。講師からは今回使用している花の種類とその手入れ方法や高さ、配置のバランスなどのアドバイスがありました。参加者は講師のアドバイスを受け、鉢全体のバランスに気をつけながら思い思いの寄せ植え作りを楽しんでいました。1時間ほどで寄せ植えを完成させた参加者は、最後に互いの鉢植えを鑑賞して感想を言い合いました。すごくお花の植え方とかも親切に教えてくださったので、楽しくやることができました。初めての花もあったので、これから夏にかけて咲き終わってからこう独立させて育てるのもとっても楽しみです。自分でほらできないから、だからほらみんなと一緒に協力してやるっていうか、だからまあ楽しいことは楽しいですよね。